助手のずんだもんです。助手の四国メタンです。今回は宗谷本線普通列車名寄下りに乗り換えて旭川駅を出発してから旭川四条駅を経て新旭川駅を出発し走行するまでをお送りします。結局宗谷本線の列車に乗車したわけね。そうなのだ。ボスの目的地は一体どこなのか。ということで VTR スタート。出発進行。
一番前のドア横の開けるのボタンを押してドアを開けてお降りください。運賃、靴は整理券とともに運賃箱にお入れください。We will soon be arriving at Shinosaki Kawa. The exit is located